まあ今の日本の労働組合でまずストライキっていうのがもうほぼほぼないんですよね。でも私たち神生支部は基本的にはそのストライキっていうのをね、行使する労働組合なんですね。それとあと、弾圧の大きな原因っていうのはまずそのストライキをするということとですね、あとはその産業別労働組合としてゼネラルストライキを打つっていうことがなかなか日本の国の人たち、権力の人たちはその企業内だけのねストライキっていうものだけが合法だというような、大いな錯覚をしてるんですね。あと一点はやっぱり非常に労働者のね、これは生コン産業問わずあらゆる労働者の賃金でものすごく下がりましたよね。例えば非正規が増えたりもう派遣そういうようなものが当たり前のようになって年収300万円が当たり前のようになっていった。ほんで年収を下げる雇用制度を変えるというところとは、生コン業界は逆を言ってたんですよね。こういうその産業別労働組合がこれがやっぱり広がっていくとやっぱり当然労働者の賃金も上げなあかんし同一賃金同一就労っていうのもありますよね。だからそういったことをやっぱり懸念しているというような部分はあると思います。私で644日ですね。644日中420何日が私留置所なんですよ。残りが拘置所なんですよ。完全に警察検察と経営陣がタッグを組んでもう役割を持って切り崩していく。 YouTube とか社会的な部分で言うと労働組合じゃなく反社だっていうようなレッテルも貼ったし、こういうものには手段を選ばず戦えるんだ、もう完全に暴力団のような形にして、ほんでやった弾圧ですから、なんか労働者の哲学だうんぬんかんぬん、それは当然学習もするんですよ。だけども国家権力がねルールなしに叩き潰しに来てね、一思想一哲学なんか通用するもんじゃないんですよ。やっぱりそれに対抗するっていうのは何や言うたらもう自分を信じるしかないんですよ。自分を信じ抜くしかないんですよ。正直もう喋ったら出れるんですよ。警察のストーリーに合わせたら出れるんですよ。否認したって出れないんですよ。黙秘したらもっと出れないんですよ。もしかしたら自分がこう否認をしながら喋って出て、もう組織がどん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 削られてる中で早々に戻ってそれを踏ん張れたかもしれないんですよ。だけどそれをしたって早く戻ってそれをしのげたってしたってやっぱり否認って言ってもやっぱり相手に合わせるとこ合わせるんですよね。だけどそんなことをしてしまうと自分がやってきたことっていうのを否定することになるわけですよ。だからもう自分を信じる。まず一番気になってるのはやっぱ母親なんですよね。実刑大津では今実刑4年で控訴審ですし、親の死に目にね、入れるんかなっていうのがあって、やっぱりちょっと年いった母親が心配だっていうことと、それと子供がいるんですけれども高校1年生と中学1年生でいろいろ教えてあげたいことあるんですよね。でもやっぱそういうところがもしかしたらできないかもしれんと。僕はもうものすごく残念だな。自分のことやったら耐えれたんですけれども、やっぱり仲間が減っていく、数少ない中でも何とかしよう思ってるけどもやっぱりどうにもいかへんし、だんだんこう間違った判断も時にはあったりとか、ほんでもうみるみるうちに組合が減っていく、逆にもう組織も追い込むようなことをするとか、もう地獄絵図のようなやっぱりなっていったんですよね。もう辞めざるを得ないっていう人間でいっぱい辞めていった人間がいるんですよね。何も声を上げることもできない、逆らう抗うこともできない。でも労働者ってそうじゃないですか。みんながものを強く言える人だけじゃないんですよ。思いはあるけど口に出せへん人、そういう人が大半なんですよね。だから僕は産業別労働組合というものをやっぱり日本で主流にしなければ、こういう弾圧でやっぱり権力の暴走っていうものは止められないというふうに思っていますし、で何よりも産業別労働組合が根付いていかないと
労働者の生活は僕は絶対安定できるとは思いません。だから僕はカンナマの委員長としては産業別労働組合の日は消さない